1949年、清水美濃6月11日から1979年12月10日は、日本の作詞家。主に昭和初期から中期にかけて活躍した。静岡県浜田郡、伊佐見村生まれ。旧西浜松中学、立教大学英文科卒。少年期は、水泳に熱中。大学在学中に、詩人の佐藤総之助に支持 卒業後の1931年、日本ポリドール地音機紹介に入社、社員として働きながら作詞家への道を歩み出し、1939年には田畑義雄のデビュー曲の作詞を手掛ける、同年陸軍に入隊し出生。戦後は定地クレコード会社に入社し、作曲家の倉若春を歌手の田畑義雄とのトリオで帰り船、 かよい船等の数々のヒット曲を世に送り出した。他に、星の流れに、ガツが、とっても青いから、雪の渡り鳥などの作詞を手掛けた。母校、立教大学の第三応援歌、若き真由の作詞も手掛けている。母校の浜松市立磯美小学校には功績を記念した、清水稔の部屋が平成元年に開設されている。 また、浜松市西区伊佐地町では森の水車を記念し、昭和61年に伊佐地緑地公園内に水車を設置、通称森の水車公園と呼ばれ、親しまれている。ありがとうございます。